段階の平松です。今日はいわゆるスマホ写真について説明しようと思います。ちょっと聞き慣れない方もいると思うし、ちょっと聞いたことあるなって方もいると思います。一時期ニュースになったんでね、知ってる方もいるかもしれないです。スマホ写真って何なのかっていうことを説明すると、スマートフォンに限らないんですよ。なので iPad とかタブレットとかスマートフォンじゃない電子機器とか、まあ、ゲームとかも含めてなんですね、を使うことによってで写真が起こってしまうと。写真って何かっていうと、目が本来まっすぐ向いているものの方向性がずれてしまうってことなんですね。スマホ写真、じゃあどのぐらいの時間スマートフォンを使ってるとなりやすいかってことです。今までのなった症例患者さんですねで言うと、だいたい 3、4 時間使っているとなりやすいっていうのが分かっています。3、4時間とそうじゃない人の分けたとかそういうんじゃなくて、なった人はだいたい3、4時間は使っているってことですね。まあ、言い方変えると30分ぐらい使っててなってるって人はそんなに多くないってことですね。じゃあなんでなってくるのかってことなんですけど、正確なことは分かっていないです。一方で言えるのは、まっすぐ見ててスマートフォンを見るときってどうしても手元で見るのですごいこう寄せてくるんですね。これがすごい負担になってしまって斜視を生じているんじゃないかって言われます。ちなみにスマホ斜視を含めて急に斜視になる場合、特に内斜視、内側によるんですけども、それをまあ、正式な言い方っていうのがあります。それが急性後天性共同性内斜視ですね。もうややこしいんですけど、まあ、っていうのがあります。でこのポイントがですね、もちろんスマホでなっちゃうから問題だよっていうのはあるんですけど、 6% ぐらいの方にですね、脳の病気が隠れてることがあります。つまりスマホでなったと思ってたら実は脳の病気で出来物が見つかったみたいな方いるんですね。なのでちょっとそこを要注意していただければいいかなと思います。スマートフォンを使ってなったと思ってたら実は違うので、CT とか MRI とかそこはチェックが必要ですね。まあそれは、まあ、眼科で相談してどっかで紹介してもらうってことが、まあ、一般的な流れなのかなと思いますね。私も急になったあの写真の方は頭は一回調べるっていうことが比較的多いです。今まででもそれで命に関わる脳の病気を見つけた人は何人もいますし、脳の病気で写真になったからそっちを治療して治ったって方も結構いらっしゃいます。なので実は脳の特に腫瘍性の病気が多いんですけどね、でなることがあることはちょっと覚えておいていただくといいと思います。じゃあ脳の腫瘍じゃなくて、まあいわゆるこうスマホ内斜視、スマホ斜視であった場合どういう治療をするか、一番はやめることですね。スマホをやめていただくことです。じゃあそれで絶対治るかというと、それで治らない方がいて、例えばメガネとかで調整したり、ひどい人、まあ、特にお子さんが多いんですけどもね、ひどい子の場合は斜視の手術をすることもあります。ほとんどの人がじゃあ治るかというとそうでもないんですね。結構なってしまった人はやめても治らない方が意外と多いっていうことを分かっていただいて、言い方変えると長時間あんまり無理に使わないでほしいってところがありますね。今日はスマホ斜視について説明しました。